それではスキャロップドネック、それではスキャロップドネックについて、ちょっと説明してみたいと思いますが、スキャロップっていうのは、こうやってネックがこう削られています。ホタテの貝殻を、ホタテのことをスキャロップというそうです。貝殻みたいにこう波打って削られています。これは、ビブラートをかけるために、リッチやイングベイなどが、やっていますが、ビブラートをこうやってかけても、そんなに、スキャロップの意味がないのですが、実はこの指のここでみんなビブラートをかけると思っている人が多いですが、実はこの指をもっと奥まで入れて、こうしますとこのへこんだくぼんだところにフィットするように。こういうふうにかけます。じゃあ弦はどこに当たっているのかと言いますと、マジックで記してみましたが、実はこんなところで、ビブラートをかけています。そうしますと、この彫っている、ネックに対して、この指が入って非常に、かかりやすくなります。ビブラートというのは音を揺らすのが、本来ですが、ハードロックギタリストはもう揺らすというよりチョーキングの繰り返しです。ビブラートという言葉にとらわれてばっかりいますと、こういう変な、ビブラートになってしまいますので、必ず、チョーキングを繰り返してください。そのためには、指を、しっかりと、この指の腹の部分をに引っ掛けて、ビブラートをかけてみてください。ビブラートは、指でかけるのではなく、手首でかけるようにかけてください。指でかけますと、このように、ちょっとギターを始めて間もない人がかけてるみたいになってみます、なっています。そうではなくて、手首でかけるというのは、このネックがなければ、こうドアノブを回すように、ビブラートをかけます。その時大事になってくるのが、この親指でネックを押さえているので、ドアノブをひねろうとしても親指が引っかかって、薬指が、上に上がるだけになります。ですので握り込んで、回すようにかけてください。その時、3本の指、1本では、力が足りないので、2本、この中指、人差し指で、かけると、3人の力で、大きな力が生みますので、その時も、指先でかけるのではなく、なるべく、指の腹、下の部分で、そして下にかけるのも、なんかここの指に汚いもんがついて、こう、汚いって言って、こう、払ってるみたいにして、こういうふうに、かけるといいのではないでしょうか。Thank you.